皆さん、こんにちは、こんばんは。ホイコーローでございます。大言遊戯ご覧いただきましてありがとうございます。今日はですね、歴史屋さんのですね、銀座本店さんが、ウェブ抽選から、並びになりますよ、というような話がですね、情報として出ていたので、ちょっとこれを別にですね、今日、ちょっと今後どういう風になっていくかというところをお話をしていければな、という風に思っております。この動画がですね、気に入っていただければ、ぜひ、チャンネル登録またはいいねのほどよろしくお願いいたします。もう早速ね、もうちょっと大きな変更点っていうところで、銀座、歴史屋本店と、並木店っていうところで、ほぼね、2ブロック離れたところに、ウェブ抽選のお店と、並びのお店、今まではね、歴史屋銀座本店がウェブ抽選、並木店の方が並びというような話だったんですけれども、これが入れ替わると。いうところになります。で、私はですね、これなんかどういう捉え方がいいのかなというふうに思ったのはですね、まず、歴史屋本店っていうところでいきますと、これもフラッグシップ店っていうふうに言われているんですよね。旗艦店って言われているようなところになるんですよ。それが、ウェブ抽選やめて、誰でも入れるよっていうような話になるところと、もちろんね、そこに対して、行ってみて、その場でロレックスの在庫を確認して、買えるというような、そんなシンプルな話ではないように私は感じているんですよね。というのが、以前の動画でもお話しさせていただいているのはですね、5年後、ロレックスマラソンなくなるよねっていうような考え方っていうところを、ちょっとブランドのマーケティング観点からちょっと分析させていただいたんですけども、そこがですね、今回の入れ替わりによってもうこれ確定なんじゃないのかなというふうに思っております。大前提、ロレックス銀座歴史屋店の、追い立ちにちょっと関してですね、ちょっと振り返ってみようかなと思っているのがですね、店舗自体はですね、2024年の4月25日に、できたお店ですというところで、4階かな、フロアがあって、1階はディスプレイっていうところと、2階以上は、お客さんを、おもてなしするというような、そんな、場所となっておりますというところと、このお店がですね、できる前提として2つのお店を統合しているんですよ。それはですね、皆さんも知ってる方も中にはいらっしゃると思うんですけど、銀座6の、ブティックと、三越ですね、この2つを、なくして、1個にまとめたっていうところで、歴史屋銀座本店っていうところになっています。で、このお店ができた前提っていうのはですね、フラッグシップ店っていうところになるので、一般的にフラッグシップ店っていうのは何をするところかっていうと、最新のデザインだったりとか、展示品ですよね。あるいは世界観を表現して、そのブランドファンを増やすための顔というふうに言われているようなお店になるんですよ。で、同時に、最大の品揃えと、規模を持っているのと、品質の高いサービスを提供していますよっていうようなところになっています。つまりはですね、これ、1個の店舗で全部完結しなきゃいけない話になるんですよね。で、その中でですね、ちょっとなんか改めて、今回の出来事で、フラッグシップ店っていうところで、銀座歴史屋本店になぜ認定中古がないんだ、みたいなところもちょっと突っ込みどころとしてあるんですけど、本来であれば、あそこっていうのは、ウェブ抽選で来店するっていう制限をかけるような場所ではないんですよ。で、いろんな人が来て、いろんな人がロレックスの世界観を体験して布教する場所っていうところが大前提あります。で、その中で、一番必要とするのが、やはりその来てもらうこと。ウェブ抽選自体がですね、2024年の時点で導入されたんですけども、その結果、歴史屋店だと、もう本当に入ってくる人たちはまばらっているような状況になっていますし、で、並木店の方も長蛇の列ですよね。土日なんて行った時にはもう、隣のお店まで並んでますみたいな、そういう状況もあったりしますし、私もですね、やっぱりよく見に行ったりしますんで、そこでね、お客さんが来るっていうところに関しては、差の出ているような状況になりました。ってなった時に、これなんでこの店がフラッグシップ店になってるんだっけって立ち返った時に、
めちゃくちゃもったいないなっていうふうに僕はずっと見てて思ってた部分ではあったんですよね。っていうのが、本来であればあそこって気軽に立ち寄れて、ロレックスの文化だったりとか、あるいは今までやってきたところだったりとか、技術的な話もしなければいけないし、で、試着もできるというようなところで体験もしてもらって、よりブランドの愛着だったりっていうところと、忠誠度っていうところを高めていくような場所なのに、行っても何もできないっていうお店になったじゃないですか。あれ、もう、フラッグシップの意味よみたいな感じになっちゃうんで、もう、意味がない、ウェブ抽選を否定するわけじゃないんですけれども、それをやることによって、フラッグシップ店であるべき本来の姿っていうのを完全に消してしまったことによって、今回、いろいろと見直しを図ったときに、やっぱりそのグループ内だったりとか、運営会社さん内の中で、ちょっとそこは変えましょうかっていうような話になったんじゃないのかな、というふうに推測はできるかなというふうに思っています。ただですね、これ、なかなかこのままね、一筋縄ではいかないんじゃないのかなというふうに私は思ってるポイントがあるのは、まず、銀座の歴史や本店さんっていうのは、在庫世界一、世界一か、具体数字はわからないんですけども、在庫は絶対的に日本でも一番持ってるっていうところになります。で、そこに対してみんながみんな買えるような状況を作るかっていう風になってくると、少しハテナがつくんですよね。というのが、以前の動画でもお話しさせていただいたのが、ロレックスの希少性っていうのはみんながやっぱりその需要が高くて、生産が追いつかないっていうところに対して、プレミアム価格っていうところにどんどんなっていくっていうところにはなってくるんですけども、そこがですね、一概にじゃあみんな来たら全員買えるかっていうところ、そんな安易な状況にはならないですよっていうふうには私はちょっと予測はしているのと、ランク制だったり、ポイント制、簡単に一つボーダーライン聞いてもいいかもしれないですね。実際にそのロレックスを1本持ってるか持ってないかっていうところを見ていっただけでも、多分そこは変わってくる対応になると思うんですよ。で、それは実際にサービスを受けるっていう意味で、じゃあ何か質が落ちたりとか、そういうわけではないんですよ。というのは彼らも大前提、新しいお客さん、新しいファンを作るっていう意味で、そこはクオリティ上げていくっていうことになるんですけれども、2本目、3本目、あるいはデートだったりとか、GMT マスター2だったりとか、こういった人気のあるモデルっていうのを出す相手をさらに選ばなきゃいけないっていうことになるんですよ。で、なぜそういう風になってくるかというと、新しいお客さんにバンバンデートナーとか出してみてください。我々どう思いますっていうことになっちゃうんですよね。私もですね、動画で、いくつかね、皆さんとお話をさせていただいていますし、で、この動画を見ていただいている皆さんも、多分、1本以上、あるいはこれからちょっと1本目を頑張ろうという方も中にはいらっしゃると思います。で、場合によってはですね、2、3本、3、4本とか、もうそれでこそ VIP になってますみたいな、そういうね、ランク分けをするのであれば、そういう方がいらっしゃるかもしれないです。ただ、1本以上持ってる人からすると、私が行った時になぜお前はデートナーを出さないこれってめちゃくちゃブランドからすると、嫌な言い方をするかもしれないんですけれども、ちょっとお客さんを裏切りすぎるっていうような選択ということになるんですよ。ただそれバランスを取っていくことによって、新しい方が初めてロレックスを購入していくようなそういったモデルをどんどん売れるものを準備するっていうところと、我々のように複数回買っていくような方に対して、どんどんその購買意欲を継続させていくような、そんなやり方じゃないと、このお店自体がもう成り立たないと思ってはいるんですよね。じゃないと、シンプルにね、だってお店作りっていう一環の中で、多分いろんなね、この動画見てくれてる中で、プロフェッショナルの方も、もしかしたらご職業であると思うんですけれども、そうしない限りっていうところで、ブランド価値っていうのはどんどん下がっていくんですよ。で、なぜ下がるかっていうと、ね、嫌じゃん。だって。自分が一生懸命今ロレマラをしてとか、いろんな抽選して毎週やって、いろんなね、認定中国含めてバーカーパチパチってやってる中で、なんか、跳ねたらこそうじゃないですけど、ちょっと表現悪いですね。ごめんなさい。いきなり来て、デートナある？買うわ。つって。そんな、出してみてくださいよって。あのちょっと待ってくださいよっていうような感じにはなると思うんですよね。我々からしても。
ってなった時に、やっぱりこれは、フラッグシップ店で、ランク制、あるいは一つのボーダーライン、二つわからないですよ。ここは、ロレックス本社、あるいは、ロレックスジャパンと、運営会社さんといろいろと話を合われた中で、どういうふうな運営ある基準を設けるかっていうのは、そこまではちょっとできないんですけども、推測の範囲を出なければ、多分断言に近い形でいいと思うんですけど、これは普通の人が、ポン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 入って買えるというような状況ではないです。特に人気モデルに関して。その時にね、時代によって人気モデル変わってきますけども、そのモデルのテストの現場が今後、歴史や銀座本店で行われるんじゃないのかなと思っているんですよね。で、問題はですね、これね、実験しちゃったらね、どうなるのっていう話になるんですよ。で、もちろんね、これね、実験したっていうことは、やっぱ目的があって実験するわけじゃないですか。ね、仕事されてる方はですね、やっぱりこう、よくわかること、社会人のね、皆さんではあると思いますんで、実験することに対して結果と判断って絶対つくんですよ。じゃあ、求める結果を彼らは何を求めるのか。で、判断をどうするべきかっていうのはもう本当にこのあたりっていうのはしっかりと決めてやられてると思うんですよね。その上で、多分今回もし本当にランク制なのか、あるいはそういったお客さんのそういうこういう購入履歴だったりっていうところを、踏まえていろんな形でうまくそこに対して、やっていこうというような話なのであれば、これは確実に横転できるんじゃねえかっていうモデルの模索に始まると思うんですよ。で、一つ目はね、もちろん顧客満足度っていうところと、在庫の、じゃあ、ちゃんと売れてるかどうかっていうところと、実際の売上がどうなってるのかみたいな、そういった、売上のね、利益の部分もあるんですけども、それが成り立った上で、このモデルっていうのは、果たして、本当に横転できるのかっていうことが多分次に始まる話になるんですよ。で、今回はね、歴史屋グループっていうことになるんで、一つ目はですね、フラッグシップ店っていうところで銀座本店っていう形にはなるんですけども、これが、グループとして、横転をするっていうところで言ったら、もしかしたら、関西の店舗でも同じような形でそれができるっていうことに、つながることもありえますし、場合によっては、日本ロレックス、推薦本部から、どうなるかわからないその要望で、こういった運営会社さん、日本でね、複数グループがあるんですけども、そこでのノウハウだったりっていうところを、一つルール化っていうところを、本体が作ってそれを下ろしていくっていうような形も取れるんですよね。ってなったら、もうこれから、本当に世の中ロレックスマラソンする意味ってあったっけっていう風な段階に入っていきます。で、私は別にロレックスマラソンを否定するわけではなくて、むしろもう本当にロレックスマラソンがある日本、この文化ね、ある日本のね、こういう現状っていうのは素晴らしいと思っていて、平等に変えるわけじゃないですか。運良ければっていうところ前提なんですけど、それがですね、人気モデルがもう購入履歴だったりっていうところから始まっていくのであれば、もう入り口として、辿っていくゲームなわけじゃないですか。ってなったら、じゃあどうすんだっていう話なんですよ。新しい方はですね、もちろんね、ロレックスが欲しいって思って、例えば20代でロレックス買いました。こう素晴らしい経験をすると思うんですよね、10代で。でそれを買えるのはオイパフェだったりとか、あるいは、エアキングだったりっていうところ、その時々で、ね、またちょっとモデル変わったりっていうところになるんですけど、デートナまでにたどり着く、あるいは、よくそのロレックスファンの方とお話をするときにはですね、デイデーとかですね、最終の、最終の時計ですよみたいな、なんか終わりの時計ですよみたいな、そういった方も中にはいっぱいいらっしゃると思うんですけど、そこまでたどり着くのにどれだけかかるんだって話になるんですよね。でただですね、これはですね、私が思うに、シンプルに、皆さん多分ロレックスを買うっていうことが、もちろん楽しいだったりとか、あるいは資産性だったりとか、場合によっては今ね、直近5年から予約事象化として出ているのが、ロレックス変えるだけでもそれが利益になるっていうようなそういったこともあるんですけども、この一連のことを踏まえていくと、もうロレックスはね、完璧に攻略ゲームだと思ってください。もう RPG です、これ。RPG 性が始まるし、で、ギルドじゃないですけど、運営会社さんがあって、そこに、顧客の、多分情報もあったりすると思いますし、で、大きなロレックスっていうゲームの中にレクシアギルドがあったりとか、
まあ、他のグループの記事があったりっていうところの中の、自分が、まあ、いい意味でのね、そういった、まあ、協力のパーティーをこう作れるか、まあ、関係値を作れるかみたいな、そういう形になってきますんで、ますます楽しくなっていくんじゃないのかなと思っています。というのはですね、結構やっぱ大人になってから遊ぶってないじゃないですか。で、こうやって年単位で遊ばせてくれるブランドってなかなかないなと思ってはいるんで、そういった意味でもですね、私結構今回の実験に対して、まあ、将来的な部分っていうところを踏まえると、ちょっと今から入っていくっていうところの皆さんは、少しまあ、難易度は高まっていくんですけれども、大きな、ね、観点で見ていくと、飽きないブランドになっていくっていうことになりますので、ここ非常に感激しているなというふうに思っています。でもちろんですね、自分のね、お財布事情だったりっていうところがありますので、まあ別に僕、転売屋を推奨しているわけじゃないですけど、正しく楽しむためには、もう、しょうがないんですよ、手放すことは。しょうがないです。もう、好きな時計でも、2、3年つけて、ね、まあ、別のモデルに、こう、ちょっとね、試してみたいみたいな、そういった気持ちっていうのはいくらでも出てくると思いますんで、そういった意味でもですね、正しく時計を楽しむ過程の中で手放すこと、新しい時計を迎えることっていうのは自分の中でしっかりと基準を持ってやっていくのであれば、僕、転売屋じゃないと思ってはいますんで、これに関してはですね、誰だってそうじゃないですか。だって、お金が無限にあるんだったらいいんですよ。この動画見てくれてる方はですね、資本主義の中でもですね、多分、すごい高い、ランクにいらっしゃる、皆さんだと思ってますし、で、場合によってはですね、グローバルにて、やっぱロレックスっていうのを認識されているので、そういったランク、まあ、ゾーンに来る人たちっていうのは、どうしてもね、資本主義のピラミッドみたいな形になっている中で、ある程度はあると。だけど、それ無限なわけじゃないから、趣味の範囲内で正しくやるのであれば、そういった、まあ、ロレックスのね、認定中古に出すっていうことも一つ手ですし、で、もうちょっとね、やっぱりそのお金の予算がね、新しいモデルで、じゃわかんないですよ。ステンレスモデルを持ってて、次、本当にロレックス、ね、さんで提案していただいた時計がですね、まあ、デートナのメテオライトなのか、わかんないですけど、キム君なのかってなってくると、ちょっとね、この差が大きいじゃないですか。ただ、持ってる時計が、ちょっと認定中古以外のところで、ちょっともう少しこう予算的にいけるなとかってなったら、もう迷わずそういったところを、新しいものを迎えるために、正しくですね、手放していく。でこれですね、まあ、やっぱ1ヶ月以上、ね、以内でなんかこう買って、なんか売ってとか3ヶ月で売ってとかっていうのはちょっと全然違う話だと思ってはいるんで、ちゃんと楽しみながらそういったルールをこう決めていくっていうのは、まあ、理性的にもそうですし、でちょうどね、購入制限だったりっていうこともありますんで、この中で正しくこのゲームをプレイしていくっていうことが、一つこう楽しい、まあ、豊かな人生になっていくんじゃないのかな、時計人生になっていくんじゃないかなっていうふうに私は思っています。はい、ということでですね、まあ、今日の動画はですね、まあ、歴史者銀座店さんがですね、まあ、本店さんですね、が、まあ、ウェブ抽選から並びになりますよっていうところに、まあ、シンプルにこう喜んではいけない理由と、まあ、今後の展開っていうところをお話しさせていただきました。まあ、推測の範囲っていうところになりますが、まあ、おそらくロレックスとしてはやっぱりそのお客さんとまあ自分のブランドっていうところをウィンウィンになるようなそういった設計はしていますので、極端なことはしてこないというふうに私は思ってます。ただですね、カスタマーサクセスというところを、見ていくと、どうしてもですね、新しく来てるお客さんも欲しい。で、今いるお客さんも育てていきたいという、このバランスのやり方っていうところが、多分このフラッグシップ店において、まあ、実験的にこれからどんどん出てくる、まあ、あるいはちょっと変わったルールも出てくるんじゃないのかなっていうふうに思っているのと、これがですね、ある程度モデルとして固まっていくと、横転っていうのを必ずこう試すっていうことにはなってきますので、まあ、場合によってはですね、こういう、まあ、店舗の運営方法がですね、他のところ、地域のお店だったりっていうところにもちょっと展開されるんじゃないのかなっていうふうに思っております。まあ、ですのでね、まだちょっと今の、まあ、全然多分先なことになりますんで、まあ、最速で私5年後だと思ってはいるんですけれども、ちょっとそこまではですね、欲しいモデルをですね、ロレックスマラソンだったりとか、ウェブ抽選っていう形でですね、買っていくっていうことがですね、非常に重要だと思っていますし、それをですね、楽しんでいくっていうところ、この過程をですね、RPG だと思って、楽しんでいきましょうというふうに、私は思っております。
で、私もですね、これを楽しんでいる側の人気ではありますので、皆さんがですね、どうやって攻略したのかわかんないですけども、なんかそういったで、お話もいただけるとすごく嬉しいです。またですね、この動画を気に入っていただければですね、チャンネル登録、また、いいねのほどよろしくお願いします。次の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。